天下の将軍たる用なき者にせんと松永久秀この大悪党めが愚かなり力で剣豪将軍たる用撃てると思うたか世は天下無双の剣の使い手誰も世と戦って撃って取ることなどの手の内にあるもう天を手中に収めたつもりか信長、我が輩をさっさと殺せ！お主にも、お主が作る未来にも興味はない！我が輩の描く未来、何人たりとも触れさせん！許す。ウヌの未来は信長の手中にある。後悔することになるぞ！我が輩の運命は我が輩だけのものだ！なら楽しみだ。室町幕府将軍足利義輝を殺害し天下の運命を手に入れようとした大悪党松永久秀。彼は織田信長の軍勢に包囲されその傘下に下ったが天下の運命を諦めてはいなかった。信長が京より本国美濃に戻るや否やかつて信長に敗れた小将将らを京に引き込む。今日本国寺には信長が担いだ新将軍足利義昭がいた。久秀は義昭を危機に陥れ京の織田軍を翻弄戦とする。だが信長の妹お市とその夫浅井長政が織田軍の援軍に駆けつけてしまう。久秀はまだ織田に勝機があることを警戒、信長に忠義面をしながら小将将らを迎撃した。反逆の将六条合戦。悪党はお好きかね。毒のある奴もお好きかな。
風に包囲されています。ロシア貴様は必ずお守りします。風穴開けてほしいの。そうじゃなかったら
時だ。終勝様。
発見に身を持ちと。こっちで頼れるのは自分だけに。解放。兄上の身に危険が。今すぐ救援に出よう。 やられた諸君、言いたかったがねえ。自分からは身の任務を、京の無防備を天下にさらし、将軍の警護には少数の兵しか残さない。まさに遅ってくださいと言わんばかりだ。そんな心の守備を任されるとは、信頼されておる。私はただ信長様の独自に答えが足ります。 兄上の登場によって戦局が変わり、我らは義明様を守り切ることができた。ええ、全ては信長様のおかげです。信長のおかげ、つまらん。信長の取り巻きは実につまらん。 信長は我が輩が故障症を焚きつけたことを見抜いておる。その上で我が輩を許そうとしている。そんなことは許さん。ならば我が輩は奴を討つ。今回の変を受け本国寺は解体されるそうな。ならば灰寺になる前に利用させてもらおう。 この釣り鐘の根元に切れ込みを入れてった。これでよし、二回叩けば鐘は落ちる。我が輩は鐘の下に立ち、信長に一回鐘を叩かせる。そこで我が輩はこう言うのだ。おお、なんと無価値な音色。信長様もぜひこちらでお聞きくださいとな。 信長が鐘の下に来たら我が輩は鐘を鳴らす。これで信長は鐘の中、一生暗闇。ああ怖い。今宵は良い月ですな。この寺の鐘の音は こんな趣に合う音色を奏でるそうで、信長様、叩いてみてくだされ。我が輩がまず鐘の音色を試しに聞いてみましょう。ああ、なんと無価値な音色。 信長様もぜひこちらで良き音色か。ならばもう一度聞かせてやろうぞ。あ、そんな、あ、ダメ。ああ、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 
この信長をたばかりコフランとしたか。許す。